皆さん、こんにちは。陽介です。先日、4月6日に自民党の党大会というものが開かれました。党大会というのは、自民党が年に一度、全国から党員を集めて開く大きな会議のことです。その年の方針を決めたり、党のリーダーである高市総理が演説をしたりする場です。最近、国内でも国外でも高市さんへの注目度が高いので、気になっていた方も多いんじゃないかと思います。今回は特に立党70周年という節目の大会でした。立党というのは政党を作ったという意味です。つまり自民党ができてからちょうど70年が経ったということです。今日はこの党大会で高市さんが何を語ったのかを一緒に見ていきたいと思います。今年は自民党の立党70周年という特別な節目でした。では、自民党はいつどうやって生まれたのでしょうか。少し歴史の話をしてみたいと思います。自民党は1955年に結党されました。1955年というのは終戦から10年が経った年です。日本はまだ戦後の復興の途中にあって、町も経済もまだまだ立て直している最中でした。そんな時代になぜ自民党が生まれたのでしょうか。当時、世界は冷戦という時代の中にありました。冷戦というのはアメリカを中心とする資本主義の国々とソ連を中心とする社会主義の国々が激しく対立していた時代のことです。直接戦争はしていないけれど、お互いに強く牽制し合っている状態でした。冷たい戦争、だから冷戦と呼ばれていたんですね。この対立は日本国内にも影響を与えていました。当時の日本では社会党や共産党といった左派の政党が力を持っていました。左派というのは社会主義や共産主義に近い考え方を持つ勢力のことです。このままでは日本が社会主義の国になってしまうかもしれないという危機感が保守勢力の間で広まっていたんです。保守というのは今ある秩序や伝統を守ることを大切にするという考え方です。そこで当時あった2つの保守政党が合流することになりました。自由党と日本民主党という2つの政党です。この2つが1つになって生まれたのが自由民主党です。自由民主党という名前はこの2つの政党の名前を組み合わせたものなんですね。この党が掲げたのは強い経済と自主独立の回復という2つの目標でした。自主独立というのは他の国に依存せず自分たちの力で国を守り動かしていくということです。当時の日本はまだアメリカを中心とした連合国軍の占領が終わって間もない時期でした。日本が本当の意味で独立した国として立てるようにしたいという思いが込められていたそうです。その自民党が70年後の今も政権を担っています。一つの政党がこれほど長く政権を持ち続けるのは世界的に見てもかなり珍しいことです。その70年という節目に開かれた党大会で高市総理は一体何を語ったのでしょうか。まず経済についてです。高市さんが今回の演説で力を入れて語ったのが責任ある積極財政というテーマでした。まず財政というのは国のお金の使い方のことです。税金などで集めたお金で道路を作ったり、学校を運営したり、医療に使ったりする。その
全体の仕組みのことですね。財政の考え方には大きく2種類あります。一つは緊縮財政、もう一つが積極財政です。緊縮というのは引き締めるという意味で、できるだけお金を使わないようにする考え方です。積極財政は逆に必要なところにはしっかりお金を使って経済を元気にしようという考え方です。高市さんは日本はこれまで緊縮的すぎた、未来への投資が足りなかったと言っていて積極財政派なんですね。投資というのは将来のためにお金を使うことです。そして責任あるという言葉も大事です。闇雲にお金を使うのではなく、きちんと計画を立てて責任を持って使うということですね。今回の演説では、為替変動に強い経済構造を作るという点も語っていました。為替というのは円とドルのような異なる通貨の交換レートのことです。最近皆さんも感じているかもしれませんが、円安が続いていますよね。円安というのは円の価値が下がって外国のものを買うのにお金がたくさんかかるようになることです。輸入品の値段が上がって食品や日用品が値上がりしているのもその影響の一つです。こういう外からの変動に揺さぶられない自立した経済構造を作りたいというのが高市さんの考えです。そして地方についても語っていました。日本列島を豊かにという言葉を使って47都道府県のどこに住んでいても質の高い医療、教育、仕事が得られる社会を目指すと宣言しました。都市だけが豊かになるのではなく、地方にも投資して日本全体を底上げしたいということですね。これは実は自民党結党時の強い経済という原点と重なる部分があります。70年前に掲げた目標が形を変えながら今も続いているというのが興味深いですよね。次に安全保障の話です。安全保障というのは国の安全を守るための外交や防衛に関する取り組み全体のことです。今回の演説で高市さんが使ったのが総合的国力という言葉です。総合的というのはいろいろなものをまとめて全体として見るということです。つまり国の力というのは軍事力だけじゃないという考え方です。高市さんは国力を6つの要素に分けて説明しました。1つ目が外交力。日本の利益を国際社会でしっかり主張できる力のことです。2つ目が防衛力。領土や国民を物理的に守る力です。3つ目が経済力。これがすべての土台だと高市さんは言っています。4つ目が技術力。世界から日本の技術が必要だと言われるような力です。5つ目が情報力、つまりインテリジェンスです。6つ目が人材力。次の世代を担う人を育てる力です。この中で高市さんが特に強調したのが5つ目の情報力です。インテリジェンスというのは国家が必要な情報を集めて分析する能力のことです。相手がいつどこで何をしようとしているかを事前に把握できれば、被害を防いだり対策を早めに打ったりできますよね。情報は現代の外交や安全保障においてもとても重要な力になっているんです。そして安全保障と経済は切り離せないというのが今回の演説の核心でもありました。今もホルムズ海峡が封鎖され、日本への原油輸入に
直接影響が出て、ガソリン代や物価が上がる可能性が出ています。つまり、中東で起きていることが、日本に暮らす私たちの生活費に直結しているんですね。安全保障は遠い世界の話ではなく、経済と一体だというのが高市さんの伝えたいことの一つだったと思います。これも決闘時の自主独立の回復という言葉とつながっています。70年前は占領から抜け出して独立することが目標でした。今は中東情勢や地政学的なリスクに左右されない自立した国を作ることが目標になっている。地政学というのは地理的な条件が国際政治や安全保障にどう影響するかを考える学問のことです。言葉は変わっても根っこにある考え方は70年間続いているように感じます。次に憲法改正の話です。まず、党是という言葉を説明しますね。党是というのは、その政党が結党以来ずっと大切にしてきた最も重要な目標のことです。いわば党の原点とも言える考え方ですね。自民党にとっての党是がこの憲法改正です。つまり自民党が生まれた時から70年間ずっと掲げてきた目標なんです。今の日本の憲法は1946年に公布されました。公布というのは新しく決まった法律や憲法を国民に向けて正式に発表することです。当時の日本はアメリカを中心とした連合国軍の占領下にありました。占領下というのは他の国の軍隊が入ってきて、その国のルールで統治されている状態のことです。自民党の立場からすると、今の憲法は占領期に外国の主導で作られたものだ。日本人自身の手で書き直すべきだというのが長年の主張です。ただ、70年経っても憲法改正はまだ実現していません。改正するためには国会で3分の2以上の賛成と国民投票で過半数の賛成が必要で、ハードルがとても高いんです。今回の党大会で高市さんが語ったのは、来年の党大会までに目処を立てるという宣言でした。目処というのは見通しという意味で、具体的な見通しをつけるということです。つまり、1年以内に改正発議に向けた見通しを出すといったわけです。発議というのは正式に議題として提案することです。70年越しの当是について具体的な期限が示されたという点で、これはかなり踏み込んだ発言だったと言われています。憲法改正については、賛成する人も反対する人も日本国内で様々な意見があります。私個人としては、日本人自身が国や国民のためになる形にしていくことは大切だと思っています。さて、今回の演説を通じて、私が一番印象に残ったのは、時は来たという言葉です。高市さんは立党70年を経て、今こそ憲法改正という悲願を実現する時が来たという意味でこの言葉を使っていました。そしてもう一つ、22世紀を見据えた日本というフレーズも語っていました。今日生まれた赤ちゃんは22世紀を生きる可能性があります。その時代の日本を安全で豊かな国にすることが今の自分たちの責任だという内容でした。22世紀というのは2100年以降のことです。今から75年以上も先の話です。政治家の演説というのは次の選挙を意識した
短期的な話になりがちです。だから、これだけ長い時間軸で語っていること自体は素直にいいなと思いました。ただ、言葉だけでは終わってほしくないとも思っていて、22世紀のビジョンもただの理想論で終わるのではなく、本当に一つ一つ実行に移していってほしいなと素直に思いますよね。今日は4月6日に開かれた自民党の党大会を取り上げました。70年前に強い経済と自主独立を掲げて生まれた政党が、節目の大会で何を語ったのかを一緒に見てきました。経済では責任ある積極財政と為替変動に強い経済構造。安全保障では総合的国力の強化と情報力であるインテリジェンス機能の充実。そして憲法改正では70年越しの当是について具体的な期限が示されました。高市さんへの評価は人によって様々だと思います。ただ、今の日本の政治がどこへ向かっているかを知ることは、日本語を学んでいる皆さんにとっても大事なことだと思っています。最後に余談なんですが、最近、レディットや YouTube のコメントを見ていると、高市さんへの批判がすごく目立つんですよね。でも、ああいうコメントって日本全体の世論を表しているわけではないと私は感じています。世論というのは社会全体の多くの人が持っている意見のことです。批判的な意見を持つ人ほどコメントを書きやすいという傾向があります。それに加えて意図的に世論を反高市の方向へ動かそうとする動きも一部にあるんじゃないかと感じています。そういう現象はどこの国の政治でも起きていることだと思うんですよね。声の大きさと世論の大きさは必ずしも同じではない。これは SNS で政治の情報を読むときに少し頭に置いておくといいことかもしれません。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。Yosuke teaches Japanese every day, bringing words and phrases come one day. From hiragana to kanji, you'll see learning's fun with Yosuke. Come with